これ以上の騎乗っていうのは望めないかもしれないですからね。今日のゲームですが、1回の表ツーアウトランナー1塁で4番の中島をサードゴロに仕留めました。ここからまあリズムよく乗っていったんですが、一方の西武の先発のフォアシ、いきなり西岡にレフト前、さらに前、このあたり上位の打線が鮮やかでしたね。そしてキム・テギュンは三振に倒れました。で、次のプレーがちょっと注目で、いやこれでダブルプレー取れていればということですが、まあ、これが今日の一つのポイントですね。試合のね、大きなポイントだと思いますね。で、ツーアウト満塁からサブローのタイムリー、これで2点取りまして2対0。2回の裏です。ワンアウトランナー三塁一塁で今江がタイムリー3対0。さらにキム・テギュン満塁からタイムリー4対0。さらに大松の内野ゴロで1点を取りました5対0。3回の表ですが、ツーアウトランナー2塁1塁でポイントゲッターの中島をマーフィーライトフライ。今日は中島を完璧に抑え込みました。3回の裏、ピッチャーが岡本陽介に代わっていますが、ワンアウトランナー2塁1塁でピッチャー強襲のヒットで岡本陽介がここで交代します。これでワンアウト満塁という形を作りました。また満塁のチャンスです。3回の裏、ここで変わったピッチャーの岡本敦史ですが、今江、それからキム・テギュンに対して押し出しで追加点を与えて7対0。さらに4回に岡田の犠牲フライで1点を追加しましたが、まあ、この辺りでもう大吾さん、はい、やや勝負あったという感じでしょうかね。まあそうですね、マーフィーの今日の出来、まあ、ずっとご覧になってて、まあ、ゲームの途中でも話いただきましたが、はいはい、いかがでした。いや、左バッターに対して確かにね、左バッターに対してマーフィーは投げにくいんじゃないかっていうようなことなんですよね。はい、で今日のもう一番良かったっていうのは中島を完璧に抑えたってことじゃないですか。そうかもしれませんね。だから右バッターに対して、はい、中島君って右バッターに対して本当によく抑えましたよね。で、特に中島、はい、これ中島に打たれたら、もうちょっとどうなってたか分かんなかったです。セーブもまた盛り上がりますからね。マーフィーは9回134球ヒット4本10奪三振1失点、日本に来て初完投勝利で前半戦を締めくくりました。